今日はタイで有名なご飯、あご飯っていうかお菓子だって言って友達がこれを昨日買ってくれて今日もう一度同じところに行こうって言って同じところに行ってきたんですけどそしたらこれがなんかまた違う味本当は紫今もあったんですけどとりあえずこの違う味も売っててでしかもお客さんがこっちの方が多かったので。 こっち買ってみようって言ってまたこれ買ってそうそれでこれからちょっとレビューするかって言って韓国に留学した時の友達で私の唯一のタイの友達ですこれがチョコこれが抹茶でこれが普通の味でなんかこれになんかタイのファイトンっていうのが入ってるんですね でこれはそのハイトンが入ってなくてなんか卵で作ってるみたいなんですけどこれが今日買ったところの袋なんですけどそう卵卵で作ってるみたいで昨日私が食べた中ではハイトンと入ってないのとハイトンが入ってる方が美味しかったかでも今日は私はこの抹茶とチョコレートに挑戦してみようかなと思って食べてみようと思いますで今こ,こうやってなんかちょっと下がまた違う色になってるよしうん うは余なわそう私白い服着てると絶対汚すんですよねうん,なんか何とも言えないんですよねこれこれは結構クリームが入ってるまんじゅうで周りの皮が何重にもついてるみたいなはなんですけど昨日のは歯で噛むとキュッキュッっていうような生地の中に何か黄色いものが入ってるみたいな。 1一口目は何これってなるんですけど2口目食べるともう一口食べたくなるような感じでしたいごいるビビアアララワービアフラワーーっていうお菓子らしいですしく食べました昨日なんですけど冷蔵庫に入れないで外に出かけてったらもしかしたら腐ったかもしれないから食べてみてって言われました、うん、昨日と味が同じなのか確認してってことですねかしこまりましたお腹弱いんですけど食べてみます 友達にはこれおいしくないっておん,、うん、しい<分>んでほんとに今回これモルロマンデンゴンでチモルゲッチうん見てうんでもなんか本当になんか癖が強いんですよ香りがあるような癖なんですけどなんでなんか癖になっちゃうんですよねその癖強い味がこれでも友達はおいしくないからって私が食べます結構おいしいんですけどねよ、ねうん、しじゃあこちら観測しましたおいしかったー また外国人が外国に来ていろいろ何か買った時とかにありがとうっていうのをよく言うと可愛い,いって思ってもらえるからあなたは買いに来たんだからコプンカーっていっぱい使って可愛い,いなって思ってもらえないなっていうことで何かを買うたんびにコプンカーってもう言わないと思ってめっちゃ言われながら今日一日過ごした。 いやでも実際まあありがとうって私一人の時は言いますね子どもかってでも友達が店員さんと話して計算してくれてるんで普通になんかあの関わるっていう機会があんまりないかったからタイミングを逃し続けて怒られ続けたっていうそ私が日本に帰る時にはその友達の航空券のチケットだけ私が買ってあげて一緒に日本に帰ってくることにしました今日はそれで盛り上がりましたね 絵が独特なんですけどめっちゃかわいいカバン今日買いましたなんかだいたいこの月とか太陽とか花とかにこの顔がついててこれが一番かわいいなと思ってこれこういう風になんか猫カバンがついてるみたいになってるんですけど。間が ケットになっててになめっちゃ大きいんでこれ1個持てば、まあ、普通にクリア入るとかも全然入るしなんかお買い物した時にいっぱい入るからいいなと思ってなんか私トートバッグ結構好きで楽だから使うんですけど自分が今持ってきてるトートバッグがなんか自転車乗った時にタイヤに引きずられてなんか油っぽい黒い汚れがついたのが取れなくてもうマジ使うのやめろって話なんですけど新しいトートバッグでいいのないかなーって見て どう見つけててこれ買って使うもう一個洋服買ったんですけど、まあ、それは今度着た時にでも見せますねめっちゃ可愛いやつ買って気分あと昨日買ったのがこれなんか髪の毛が伸びて短くすると結べないからこの長い髪のままでなんか簡単に結べるやつあればいいなって思っててでこういうのずっと探してたんですよ実際日本にいる時からでもあれ パーツちょっとまあ友達にそれすごい高いよって言われてたんですけどなんかこの指輪を友達と色違いで買ったんですよねでなんか3個買うと1個無料になるよって言われてああじゃあこれにしようって言ってなんかその高いのとこの指輪1個の値段指輪が1個無料みたいな感じになってまあいいんですけどでそれで買ったから。 けどこれすごい可愛いでもなんかガラスに出てきてる感じなのかな友達は青色と黄色のマーブルでちょっかわいいな感じでまあこれから友達とまたもうちょっと過ごしたらもう明日からお互い仕事だし友達が車で3時間ぐらいかけてこう来てくれてて私本当に本当に感謝なんですけどこれからアる準備していきます以上レレューです 動画を気に入ってくださったら高評価ボタンとチャンネル登録よろしくお願いします。またねー。